マーさんのレトロゲーのんびり実況始まるで。 R タイプデルタ HD ブーステッドやります。なんと案件です。公式アンバサダーです。ほな R タイプデルタの説明するで。 R タイプデルタは1998年にプレイステーションでリリースされたシューティングゲームで、ゲーセンから R タイプシリーズの4作目や。デルタはシリーズ初の 3D グラフィックでした。時期は3機プラス隠し1機使えるんよ。これまでのおなじみダメ打ちの可動砲、切り離しと前後に付け替えできるフォース、溜まったエネルギーを消費して発動する。画面全体攻撃デルタウェポンが特徴やで。まずはこの3機から選びます。時期を選ぶで。 R13 ケルベロス、しょっぱなはこいつで言ってみるわ。理由は数字が大きいけん強いやろ。1位ある。理解がありすぎて困る。出発の準備に入りました。ドキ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 。カメトルでいけるのか。やれるんか。同意同意。さあ冒険のスタートです。冒険。ビルの間を進んどるな。 R タイプやと珍しい演出な気がする。いつもは宇宙空間からスタートなイメージですね。早く動かさせろ。空っぽいものいい。溜まってる。初めての波動砲。ワクワク。電撃攻撃だった。波動砲からしてちゃうんやな。全然違う攻撃でした。しかも推理能力あるやん。電撃が自動的に敵の方に向かっていきますね。これはええな。攻撃前の波動砲でええんちゃうん。貯める余裕なくなりますよ。レーザークリスタルです。フォース出てきたな。フォース。突然かましてきましたね。これは言わなあかんと思ってな。余計な気は使わなくてもいいんですよ。波動砲は2段階ある。2段階貯めてより強力な攻撃を。 R13 の波動砲が3本に増えるんやな。 R13 の波動砲はライトニング波動砲というそうです。3機種全部違う装備なんやな。使ってみるんは楽しみや。ここからは HD ブーステッド版の話をしましょう。頼んだやで。コロネも話すんですよ。そうであったか。今回遊んでいる HD ブーステッド版の特徴ですが、グラフィックを HD リマスター化しとる。 60fps に対応しています。1998年の旧グラフィックにも切り替えが可能なんよ。その他にも画面比率を維持したまま左右部分を拡張表示する画面モード、エクスパンション、強化状態とかを細かく設定して好きな場面から始めれる練習モード、プラクティス。歴代 R タイプのアツスと石田正彦、ユレースキー、クリス・ハルスベックによる新規アレンジ BGM などです。今回プレイ中の BGM は新規アレンジの方やで。 HD ブーステッド版の特徴説明は以上となります。ありがとう。左上からなんか来る。中ボスですか。ちょっとわからんけどデカめの敵っぽい。コースは外しているんですね。 R13 から優先制御されとる。コースの玉消しがないと厳しかったようです。もう一点挑戦や。初見ですし気楽に。さっきは釈迦になったところまでは大きめの敵。小刻みに波動砲を撃ってみる。狙わなくとも敵の方に飛ぶのは便利ですね。どれぐらいの範囲で追尾してくれるかわからんけん、とりあえずそれなりに敵に近づいて波動砲を撃っちゅるんよ。コースも攻撃に参加。優先制御されとるフォース。繋がっとる線でも攻撃できるみたいな。線を重ねて大きい敵にダメージが入っていきます。あらら、フォースが敵を貫通してこっちに来た。ライトニング。2段階ための波動砲で撃破。懲らしめました。そういえば左下の円グラフは何なん。デルタウェポンゲージ。フォースで敵を倒したり弾を吸収するとこのゲージが溜まっていきます。満タンまで溜まるとフォースの攻撃範囲と破壊力がアップ。さらにデルタウェポンが使用可能になります。なるほど、完全に理解した。向こうからでかい敵が来よんな。またでかい敵か。救急車や乗用車を吹っ飛ばしよるで。車が飛んできたけど背景なのでダメージはないです。レーザークリスタルや。黄色のレーザークリスタル。波動砲止めよるけんまだレーサーは打たん。早くレーザーを見たい。弱点が見えた。ぶちかました。まだピンピンしとる。まだ倒せそうな雰囲気ではないですね。波動砲を小出しにやっとる。レーザー。黄色レーザーはこんな感じなんやな。巨神兵レーザー。焼き払え。なぎ払え。壁に邪魔されて焼き払え。ビット出ました。どんなアイテムなん。時期の上下についてきてくれます。赤レーザーを装備すると攻撃もしてくれます。オプション。
オプションほど強くはないですが、敵の弾も消してくれるので、防御にも使えます。ストーリー的には、フォースを模して作った補助兵器、フォースっぽく防御性能を持たせたところで時間切れ。まだ開発中ですが実戦に投入されたそうです。いろいろ大変そうやな。危な。敵に完全にかぶっとったけど、お釈迦にならんとすいなわ。謎に優しさのある敵でした。なかなか倒せんけどな。弱点は見えているんですけどね。波動砲で倒すか。小出しにしてどうする？後ろに飛んどる敵を倒したい。近すぎたか。ライトニング波動砲の追尾能力でも当たりませんでした。でかい敵が地面に潜っていっちょる。どこに移動するのか。奥に移動していますね。どっか行ってくれたわい。敵の攻撃も落ち着きましたし、デルタウェポンネージ貯めましょう。合点承知。フォースで敵を倒したらええんやな。赤アイテムゲット。 100% となったで。フォースにエフェクトが入りました。攻撃が来た。大きい敵。波動砲発射。早すぎたんだ。ボスです。一面から結構派手な攻撃をしてくるボスですね。さっき取ったカレーザー撃っちょる。スピード減速。4から2に減速しました。狭いところ動くけんぶつかりそうになってん。このゲームでは自由に時機の速度を変更できます。ぶっとイレーサーかわしてきよったわ。広がる予備動作があったので初見にも優しい。そういう考え方もある。弱点に集中攻撃。セント砲台にも攻撃。集中攻撃はしないと。初見やしいろいろ試してみる。それもあり。また逆向きになった。パーツ破壊。壊した方の攻撃が弱なったな。下のパーツも壊したい。敵の攻撃の角度的に難しい。波動砲は忘しとった。やってみるわ。貯めてバリバリ。やめて。支払いは任せろ。マジックテイク好きです。波動砲がボスの弱点まで届かん。弱点の手前の破壊できるパーツが邪魔していますね。こういうこともあるんやな。また弱点まで届いていない。追尾機能も考えものよ。いろいろ手間取るので早送り挟みます。波動砲は一旦やめてレーザーで倒すか。こっち向いた。攻撃。懲らしめました。一面ボス撃破。ピラミッドパワーみたいなエフェクトが時期の周りについとるな。ボスを懲らしめた合図でしょうか。無敵状態でお釈迦にならん感じ。ボスはバラバラに。倒した後の演出は結構長めなんやな。家庭用ゲームな感じが出てますね。アーケードはいろいろ早いもんな。結果発表を見ましょう。ふんふん。ちょっと長いな。一回は見ておきましょう。なるほど了解。次から結果発表も早送りでいきましょうか。そんな感じじゃな。2面スタート。と、2面が始まったところですが、別の機体も見てみたくないですか？そうやな、見たい。今回の初見プレイ、R13 は、この先でゲームオーバーになります。初見は2面で終わったんやな。はい。ということで、次の機体は RX。2面から見ていきましょう。了解したのよ。これが RX。フォースが全然違うな。前後に動くことで、フォースの形状が変化し、レーザーの形状も合わせて変化します。そうなんや。機体は RX アルバトロスというそうです。フォースはテンタクルフォースと呼び、分離時はバイド体をサーチして動き回るようです。いろんな機能があるんやの。現在は赤レーザーを装備しています。直線に強そうやし、いかにも赤レーザーやな。前に動くと攻撃範囲が広がりますが、威力は下がります。なるほど、確かに。魚を結構倒した。魚自体は終わったようです。フォースに吸収させるか。波動砲も試してみる。見ましょう。こんな感じか。炸裂波動砲と呼ぶそうです。敵内部にエネルギーを瞬間発生させ、致命的なダメージを与えるそうです。射程短めの広範囲攻撃って感じがする。波動砲の性能も分かりましたし、しばらく敵の攻撃も穏やかなので、早送りをやりたいと思います。敵が静かになると早送り。攻撃が穏やかですと、我々のリアクションがなくなりますので、プレイヤー的には休憩場所やな。我々は早く喋りたい。寡黙なようでおしゃべりなハーミニーちゃん。RX はゲージを貯めているようです。前に進んだらフォースが開くけん、ゲージ貯めやりやすい。デルタレポンゲージを貯めろ。たまったやで。これで一安心。こっから水中を潜ります。背後の敵を倒せない。フォースの付け替えやな。当たらへん。
絶妙に当たらない。当たった。わ大きいものが落ちてきた。敵の弾が見えていませんでした。大きいものに集中してしまったようです。再開。ちなみに R タイプデルタでは壁に当たってもお釈迦にならんのんやで。壁すれすれなど気にしなくていい。かなり嬉しい。現在、先ほどお釈迦になった場所まで早送りしています。早送り。さっきんところまで戻したで。ここからは上から大きいものが落ちてくるのを見ながら進みます。のんびり落ちてくる。大きいものにぶつかるとお釈迦ですので、背景の壁はぶつかってもいけるけど、落ちてきた大きいものは壁とはちゃうけんな。お尻につけたフォースで敵を倒し中。前の敵は波動砲で一掃や。炸裂波動砲の広範囲攻撃がやる。また上から大きいものが落ちてきた。水中なのでのんびり落ちてきます。できるだけ安全な場所を確保やで。何これ。そういえば黄色レーザーアイテムを取っていましたね。なんや変わった攻撃じゃな。弾を飛ばすんちゃうんやな。時期が動くと合わせてフォースも動くので、黄色い部分を敵に当てて攻撃するようです。こんな感じ。わまた弾を見れていませんでした。ゲームオーバー。コンティニューしましょう。さっきの2個目の大きいものが落ちてきたところからやな。そうです。今度は落ちてくる前に左の敵を倒しとくわ。先手必勝。右の敵も波動砲で一掃や。見えるところから先に倒しましょう。あわわ、大きいものがこっちに来よる。画面端に隠れる。ギリギリセーフ。右に落ちていきます。これでしばらくは安心かな。ふと思ったんですが、なんなん。左下の円グラフのゲージ、画面が見にくくないですか？そういえばさっきも左下の敵をフォースで倒すとき、よう見えんし、勘で倒したな。確かオプションで表示を変えられたと思うんですよ。これはええな。次やるときはオプション見てみるわ。それが良い気がします。次の展開まで早送り。後ろから新規の敵が出てきた。あの大きいのは初登場ですね。こっちの攻撃に体当たりしてお釈迦になっていく敵のちびっこが大量におるんやけど、ちびっこがお釈迦に向かっていく姿は見るに耐えない。命を無駄に散らすでない。またちびっこが。こちらにも事情があるので容赦なく倒します。次の場面まで早送り。めちゃめちゃちびっこをお釈迦にしている。こちらにも事情があるのでな。水中から出ると BGM が宣伝に。水中と空中で BGM 変えとるんやな。こりゃすごい。プールで目に水が入って、それが出てきた時のような爽快感を BGM で感じました。共感できる。すごい理解力。また水中を進みます。ゴボゴボ聞こえる。お尻にフォースつけよう。わお尻につけれませんでした。今回は初めっからお尻に装備。後ろから敵が来るのが分かっているので、あらかじめお尻の準備をしておきました。敵がお尻のフォースに当たりまくってくる。お尻は万全ですので、今は前に意識を向けましょう。波動砲止めて前の敵を攻撃。水中から出ました。 BGM が鮮明に。蜂がたくさんいます。細かい敵に追い込まれとる。デルタウェポン。画面全体攻撃で時期は無敵になっている気がしています。こんな感じなんやな。ゲージがゼロになってしまうた。また貯めれば良いですよ。早送りになった。ここからはお魚地帯です。水面からジャンプするお魚な。波動砲でもカレーザーでもお好きな方で対処してください。後ろから敵の体当たり。お尻にフォースつけとると安心や。波動砲でお魚を倒し終わり、次の展開へと進むのでした。アイテムを運んでくれる敵が4体も。それっぽい雰囲気。 BGM が止まった。黄色レーザーに装備変えといてフォースをお尻側に付け替えときました。ボスです。ボスの名前は分かりませんが、上と下にいる生物どちらもボスです。弱点がめっちゃ光っとる。攻撃するべし。めちゃめちゃ攻撃する。なんや上から伸びてきたで。クレーンネームでしょうか？人形取りやん。このボスみたいはどういう関係なん？わからないですね。どうしたらいいの？様子を見ましょう。人形離したで。鎌が。人形に意識を持っていかれました。ゴボボボボボー。人形以外に集中する。あの場に人形はないんですけどね。さっきのボス戦まで早送りや。武器は変わらず黄色レーザーを装備。ボスです。
変わらず下のボスを攻撃。人形取りのアームが掴みに来とる。ボスを下に落とす。溜めた波動砲で上のボスの攻撃力を減らすわ。なぜか1本しか減ってない。波動砲の威力思ったより低いんか。下のボスを攻撃。攻撃しやすいので上のボスを回避するために前進。フォースをお尻に付け替える。上のボスを攻撃しておきましょう。弾を撃たれたら避けにくいけんな。下を通り抜けたら下のボスを落としてくるんよ。アームが手を離す。めっちゃ弾撃ってきた。このフォースは弾を防ぎやすいですね。集中攻撃中。懲らしめました。下のボスを懲らしめました。ここから上のボスを懲らしめる。クレーンの下に入るとアームを落としてきます。この間にダメージ入れるんか。間隔が短いですね。ちょびっとしかダメージ当てれんな。地道に行きましょう。クレーンの下入るで。アームが降りてくる。一瞬しかダメージ当てれん。波動砲貯めましょう。そっちの方がええな。ボスの砲台も潰しておきたい。波動砲行きます。懲らしめました。波動砲が正解でした。どうやって倒すんかわからんかったけど見た目通りに攻撃して正解でした。挙手3面スタート。後ろからメカが来たで。巨大な敵を相手に戦うステージです。初代 R タイプの3面の巨大戦艦を思い出しますね。この太いレーザーも初代3面の初めを思い出しますな。初代はエンジンの噴射がレーザーのように出ていましたね。ステージ開始の演出終わった。動かせるようになりました。巨大ロボに攻撃を仕掛けたいんやけど届きませんね。赤アイテム。偶然都合よく赤アイテムをゲット。敵の拡散する炎はフォースで防げるな。厄介そうな敵の四方撃破。一安心や。他にも壊せる部分探して懲らしめ続行やけどな。頼りになる。どんどん壊すで。小さい敵にも気をつけて。了解や。わ気をつけて欲しかった。ゲームオーバー。次はまだ出撃していない R9 を使ってもらおうと思います。初代の機体やっぱこれが一番しっくりくるかもしれん。赤アイテム。フォースがないと始まらんよな。赤アイテムゲット。フォースが敵ロボにダメージ当ててくれとるけどアイテムもう一個欲しいよもう一個ないとレーザー当てませんね。な。このロボはどうやって倒したらえフォースを当てる。え。ほんまに地道な攻撃になる。今は防御面も不安になりますしおすすめしません。うちもそう思う。元気に太いレーザー打ってる。やむまで待つんやで。アイテム出ましたが黄色アイテムかよ。真後ろに攻撃できませんね。これは倒すん諦めた。耐え難きを耐えるわ。敵の攻撃が止まるのを待つ。ここでまさかの対地レーザーとはな。対地レーザーでは地方に攻撃を当てるのが困難です。とにかく嵐が去るのを待つわ。内側に入れ。ロボの腹の下からダメージを与えるのです。こういう展開は初代 R タイプを思い出すな。まさに今攻撃しているものが少し見覚えがあるように思えます。対地レーザーも地道に当て取ります。赤アイテム出ました。対空レーザーや。これでそれなりにでかいダメージを入れれる。攻撃だ。腹の下から壊してやるぜ。思ったよりも硬い。なんか出てきた。デルタウェポン。溜めたゲージを使って画面全体攻撃です。思ったよりも硬かったけ。使ってよし。センサー付きのマシーンがまだ生き残っていますね。センサーに R9 が引っかかったらレーザー撃ってくるんな。対空レーザーでもなかなか壊せない。やっと撃破。フォースをお尻に付け替えて後ろ足のパーツも壊しときます。普通サイズの敵が4体現れた。相手が身構える前に襲いかかった。先制攻撃で4体の敵を倒した。次は上から。なんや。巨大ロボが何かを打ち上げていますね。爆弾的な何か。撃ち落とせば無害です。ビット出現。ビットゲット。上から落ちてくる爆弾を防げるのでここでビットがあるのは優しさか。ビットある。めっちゃ助かるわ。宝飾アイテム。今は対地レーザーはいらんかな。対地レーザーは取らない。敵の攻撃が緩んできたけ早送りで進めるわ。途中で休める地点を作ってくれています。この辺りはレーザー連打で問題なく進めとるな。爆弾発射装置を撃破。やった。わあ。
気の緩みがあったかな。ゲームオーバー。コンティニューしてお釈迦になった地点まで戻します。恥ずかしながら戻ってまいりました。大きいロボに攻撃中ですね。下にある爆弾発射装置を早めに壊したいん。ここで壊せることは前回分かりましたから。撃破できたん。次は正面の何かを倒しましょう。青い玉を吐いてくる。青い何かを出してくる装置を倒そう。奥の装置が入れ替わりました。めっちゃ溜まってくるやん。救援弾です。オパオパもびっくりやな。反射レーザーで攻撃中。しかし倒しきれない。こいつが引っ込むまで我慢やな。青い何かが邪魔ですからね。青い何か引っ込んだ。撃破。倒した。何かが回転していますね。真打ち登場か。ボスです。3面のボス。名前は分かりませんが、いっぱいレーザー撃つ放題です。事前にレーザーの軌道がわかるやん。これは楽ちんでしょう。大きく出た。斜め打ちレーザー。安全な場所で待機。ひたすら攻撃。次の軌道は完全に理解。壁にぶつかっても平気な仕様ですが、ボスに当たるとお釈迦です。その後も頑張りましたが、残念ながらお釈迦。ゲームオーバー。3面はなかなかに歯応えがあり、しばらく先に進めることができず、ここを乗り越えるために、コロネは修行に行ってしまいました。冒頭でも説明しましたが、HD ブーステッド版には、プラクティスといい、練習モードがあります。コロネの修行に行ってきて、しばらくは納得のいくプレイができるまで、プラクティスモードに潜っているそうです。1年から3年で苦戦している時期もありました。初めに触った時は、思ったよりもゲームスピードがのんびりなので、気が流行ってしまい、待ちきれずにお釈迦になる。やり込みが進んでくると、自然とパターンを覚え、進めなかった地点を難なくクリアできるようになる。ゲーセンでシューティングを攻略していたあの頃を思い出すな、と、そんなことを脳裏に浮かべながら R タイプを進めるのでした。気がつけば5面のお釈迦シーン。5面は非常に難しかったと、記憶しております。修行も終わったようです。だいたい仕上げてきたで。大体、とは？実はまだ最終面に行けてない。練習モードでの6面ボス、だいたい倒せるようになった件、今回6面を初クリアするため、久しぶりに練習モードやなしに、本番で挑戦しに来たってわけ。なるほど。つまり初見で最終面に挑む。そう、初見で最終面に挑めるはずだぜ。希望的観測。しかし、それでも、6面クリアを安定させてきたなら、最終面初見で臨むのは、夢ではなさそうですね。当然よ。個人的には 80% ぐらいで6面はクリアできるはず。気になったのは残り残機です。0期 ?2 面で2期を釈迦になりまして、これから最終面に挑む実力者のはずですが、大丈夫なんでしょうか？平気平気。ここからノーミスで突き進むので。希望的観測。3面も終盤やな。コロネが修行に入る前に R9 で進んでいたところですね。撃破したやで。手際が良い。あの頃の人は違うのだよ。ボスです。たくさんのレーザーを撃つ砲台です。散々苦労させられた巨大多脚砲台でしたが、そこは修行済みのコロネ。引導を渡してやりましょう。アンカーフォース。アンカーフォースの使い方を理解しました。目標にフォースシュートしたら、当たった対象がお釈迦になるまで食らいついて離さんそうや。レーザーの反射板を撃破。レーザー発射の大元叩くで。ちょっと待つんや。レーザーを去っての方に行かせて。その隙にライトニングや。2ヒット。さらにもう一発。1ヒット。懲らしめました。鮮やか。練習モードで練習した成果は出ていますね。めちゃめちゃ練習しました。できればワンコインクリアしたかった。コンティニューに甘えてすまん。過去のグラディウス3動画で超絶甘えたので。近所にゲーセンあったら毎日練習するのに。スイッチ版を持ってるでしょ。筐体にコインを入れて自分を追い込んで遊ぶのが至福なんよ。自分を追い込む条件は楽しみのスパイス。辛いん苦手やのにスパイスを例えに出すんや。スパイスと覚醒心は別物です。そういえばそうであった。伸縮4面スタートです。それは侵食。すべての忌まわしい事件の発端となった宇宙要塞は、説明入った。バイドにより悪魔の迷宮へと変貌していた。かつては地球最後の防衛戦として数々の難局を撃破してきた要塞を人類は奪還できるか、誇りをかけた壮大なバトルが宇宙空間で始まる。なるほど。4面は宇宙要塞アイギスやったんやね。初代 R タイプの時期はバイド帝国の根源を破壊後に、ここ宇宙要塞アイギス内の格納庫に保管されました。
しっかり回収されて修理されたんやね。傷ついた英雄 R9 アローヘッドは修復もされず、アイジス内の格納庫に保管。そうなん。なんで整備してくれんの？翌年3月、宇宙両サイアイジス一時封鎖。残存部隊として残されたのはわずか1個小隊だけであった。放置されたんやね。その後何か異変があったようで、 R9 アローヘッドとともに宇宙要塞で封印されていた殲滅ユニットモリッツ G の地上への投下が確認された。モリッツ G チューンは一面のボスのことやで。モリッツ G というのは一面のボスのことです。略された。おそらくですが、バイド帝国を殲滅後の R9 にバイドの何らかの因子が取り付いており、要塞に放置されていた R9 から増殖侵略され、最後は要塞も全て取り込まれたということではないでしょうか。こんなことがあったけん、今奪還しようと戦っとるわけやな。忌まわしい事件の発端となった宇宙要塞とストーリーにありますので、おそらくそういったことかと。モンテキタ R9 をちゃんと整備しとったらなんか分かったかもしれへんのにな。ドワーフは武器の整備にこだわりがある。そのあたりはきっちりやるんやで。中型の敵がおるけんアンカーフォース食いつきました。優勢も絡めてダメージ。小さい敵も巻き込んで倒していますね。いろいろ使えそうです。練習した感じやとアンカーフォースがかなり強いと感じたん。練習で特性を理解できました。これで有効に使えるように。フォースをお尻に装備して全部倒すで。またレーザーを備えた船です。アンカーフォースやレーザーが途切れたら優先を絡めて追加ダメージ。倒しました。気を抜いたらレーザーで一撃を釈迦やで。フォースをお尻に付け替え、後ろの砲台を倒すためにレーザーギリギリセーフ。アンカーフォースで反撃。めちゃめちゃ食いついとる。撃破。レーザーをいっぱい装備した敵はこれで最後や。ここからしばらくは攻撃が穏やかになります。ちょっとした休憩地点やけど、初見の時はずっと気が抜けんけん、むしろ疲れるという。複数回練習して知っているからこそ休めるのですね。ゲーセンで攻略する時は休憩ポイントは大事。家庭用のようにポーズして休憩できないので、その緊張感がまた楽しかったりするんやけども。贅沢な時代でしたね。ここから迷宮のような要塞の本番やで。フォースをお尻につけて前後どちらも対応できるようにしておきます。こっから先は覚えとるというよりもその場その場の対処でいくけん、どんな場面でも対応できるように前後に気を張り巡らしていきます。赤レーザーに切り替え。シューティングは覚えゲーと言われるけんど、細部まで完璧に覚えとるわけでなく、この場面に来たら前を警戒、しばらくして後ろを警戒とか、そんな感じで大まかに気をつけるところをその地点に着いたら思い出して、ざっくりでも初見とは違った対処をできるようにするってのが私の攻略です。なんとなく覚えてなんとなく対処で、なんとなく対処する前の気構えをするちょっと前を覚えておく。なんとなくが積み重なってそれっぽい動きができるようになる。今の場面は奥から壁がせり上がってくる場所を覚えているわけではなく、奥から壁が来る際にその壁に弾を撃つ砲台がついているのは知っているので、それらを踏まえた上でなんとなく対処をする気構えをする、そのような感じです。高度の柔軟性を維持しつつ臨機応変に対処する。それは何も考えてない。正面は波動砲、事前に貯めておきましょう。背面はアンカーフォース。思った以上に強力です。これらを使って狭い迷路のような通路を抜けていく。奥から砲台、ライトニングで一掃。左から敵、アンカーフォースをぶち込む。下から敵、正面は波動砲。一撃で倒せない。ビットとアンカーフォースで対処。ビットほんと助かる。早め早めにアンカーフォース。フォースをお尻で回収。背面にアンカーフォース。まだ敵が迫ってきます。連続アンカーフォース。これでラッシュはできたかの？どうやら一段落したようですね。内部のゴミ掃除でもしよるか。パワーアップアイテムも出ましたが、ノーミスで来とるうちには無用やで。 BGM が変わった。ボスです。どれがボスなん？今飛び立っているオレンジの飛行機ですかね。飛行機結構でかいな。ボスなのでまだな。そろそろ攻撃してくるんか。結構じらされる。早く戦わせろ。来た。また奥に行きましたね。先制攻撃。ボーナスタイム。そうしてまた奥に。奥から体当たりしに来たで。あれに当たるとお釈迦です。フォースをお尻に装備。ミサイル撃ってきました。そんな早くないけん見てから避ける。硬いですが破壊も可能。そろそろ折り返して逆側に逃げたい。抜けた。またこっちに来よるな。もう一度右に回避。奥の方でうろうろしよるけん攻撃できんな。
ミサイルが月馬でこらえてください。また体当たりに来た。こちらの攻撃もヒット。高度な柔軟性を維持しつつ左に回避。アンカーフォース打ち込んだで。ボスがお釈迦になるまで回避と波動砲です。円形レーザー、これまた避けるんが楽しそうな。スピードを1段落とす。レーザーの間で操作しやすいように。当たらないための対策。ほんで波動砲懲らしめました。4面ボス撃破。なんか飛行機から出てきたで。 R 型戦闘機に見えますね。何が起こるの？わかりません。この先でまた相ま見えるんか？どうなんでしょうか。何はともあれ宇宙要塞アイギスは奪還できた。本当にそうでしょうか。まだなんかあるん？わかりません。ジャーク。ごめん、スタート。それはジャーク。パイロットの精神に干渉してくるバイド。説明始まりました。宇宙要塞での戦いに勝利し、帰路についたパイロットが迷い込んだ世界。どこに迷い込んだん？様々な記憶が錯綜し、どこか懐かしい気持ちになるその空間は、見たことある敵。特定不能、幻覚か現実か精神汚染。歴代 R の敵たちがより強力に進化して現れる。初代の2面の敵よね。というわけで始まりました。おそらくですが、パイロットの精神世界です。このパイロットが初代をクリアしたんか。少なくとも2面以降を進んだ経験があるのだと思います。敵を知っとるんやもんな。そうですね。時にこの5面やけど多分一番苦労した。 HD ブーステッドに練習モードあってよかったですね。ほんまそれよ。めちゃめちゃ練習した。そういえば3面から今までノーミスで進めてますね。せやで言うたやろ。ちゃんと練習して上手くなっているのに2面で2回お釈迦になっているのが不可解なのです。そのあたりはこれユーモアがあるというか茶目っ気あるというか、まったく近頃の若者のシューティングは安定しませんな。全然意味はわかりませんが茶目っ気を感じたので和みます。せやな。この難かった場面もノーミスでいけるように祈ってくれたまえ。ちなみにどのあたりが難しかったですか？今まさにそうなんやけど、真後ろから敵がわらわら。そりゃ練習する前はお釈迦ですよ。上からもゴミが落ちてきた。この5面は壁がないけん上下左右どっから敵が出てきてもおかしいない。まさに今も周りを囲まれていますね。こんな状況が常に起こるかもしれへん。そういう場面が最後まで続くんや。そういうところが特に難しかったな。予想不能な展開が難しかったと。もうこれはお釈迦になって覚えるしかないと思う。なもんで今の場面を見たら大体次はあんな感じなんが来るなとかおぼろげながらに浮かんで、なんとなく先手先手を打って対処できる感じになった。たくさん練習しましたから。過去の2面自体は超えたな。新たな敵、ムカデのような敵が。こいつは初代の5面の敵じゃな。頭倒したら体がバラバラになってこっち飛んでくる。ブドウが出てきました。でっかいデラウェ巨峰も入りですね。ア。その感じの巨峰はメタルマックスのやつやで。ブドウ缶でレッドできた戦車砲。うちはマスカッターが欲しい。5面はまだ終わっていませんの。いかんいかん。話が横道にずれた。ブドウの話をするから。降ってきたんはハーミリーちゃんだが、また後ろからブドウが。フォースをお尻につけて倒すで。赤レーザーは威力が強いですね。こっからは足の速い敵が湧いてくる。弾まで撃ってくる。壁がないけんほんまどっから出てくるんかわからんのよな。なんとなく体で覚えないと。知らなかったらあたふたしてお釈迦ですね。今の真後ろから出てくるブドウとか何遍ぶつかってお釈迦になったことか。奥からまたムカデが。その存在を教えてくれる良心的な敵。波動砲で一気に倒すとバラバラの体にぶつかってお釈迦にされます。頭を倒すんは1匹だけになるように調整。頭を切り離された体は適当にレーザーで焼いちゃう。上部からブドウが。ビッと歩けん楽に倒せる。ムカデの頭がまだ残ってきた。頭だけはちょっと硬いんよね。弾を吐いてくる小さい敵。放置すると弾だらけにされます。早めに潰さんとやばいやつ。バラバラのムカデを処理。体はやりこい。体は柔らかい。訳された。またブドウ。下からわらわらとブドウが。弾を吐く小さい敵が後ろから襲いかかってきた。フォースをお尻へ。ハンドルを右へ。一安心。フォース切り替えの判断ができれば怖くない。これが初めはほんまできんかった。切り替えのタイミング逃したけどなんとかなれ。こんなお祈りのオンパレードでした。前からムカデ。溜めとる暇もないし赤レーザーで。ブドウが囲むように出てきた。ブドウはやりこいけん助かっとる。ひとまず全て倒しました。
こっからまた新展開か。ご名答です。芋虫芋虫型ガイド。撃破。入り口機械部品みたいな感じ。久しぶりに壁がある空間。と思いきや、壁がこっちに飛んできとるやん。てか見たことある。初代 R タイプの6面ですね。ドップか。正面から壊せないやつ。でも今回は老朽化しているので、どこを打っても壊せます。初代みたいな規則的な動きはせんのやね。壊れちゃってますからね。ほなけど、どっから来るんか全然予測できんな。壊れているので。なので、ここも変わらず、画面全体を警戒ですね。壊せん壁も飛んできた。破壊不能な壁、どんどん来ます。壊せん壁は、芋虫がついてくるんか。小出しアイテムで撃破。追尾機能が使える。壊せない壁の回転。ここがやばい。後ろからも敵が来るけん。フォースをお尻に付け替えつつ、壁を回避や。もたもたしていると壁に挟まれて押しかです。一旦フォース外したけど、やはりお尻に戻して敵を倒す。なんとなくで対応できたで。これが高度な柔軟性。それは言わんとこ。ここも難所。おる場所間違うたら挟まれてお釈迦や。後ろから敵も来ますし、お尻フォースが重要です。アイテムが飛んできたで。黄色アイテムですが、ここではスルー。上下左右囲まれる。さっさと倒して脱出。こちらに向かってくるので、丁寧に壊していく。さらにもう一回。今度は前に向けて。お尻フォースで全滅させる。よっしゃ、ええ感じにできたで。攻撃が落ち着きましたが、まだ休憩の時ではない。上下からうねうねが来ました。芋虫を焼け。カリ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 。全部倒した。壊せない壁の挙動が怖い。ぶつかって跳ね返りよるな。もう安心できるかな。どっか行ってる。どこかに行ってますね。ひとまず安心です。風が止まった。お父様の身に何か。突然始まる海飯号のオープニングのレナ。この流れは多分ボス前に一発ユーモアを挟んで、うちのノーミス進行に拍車をかけるわけよ。2面で2強釈迦になったと言ってましたよね。よく覚えていたね。ハーミーク。あれはボスかな。なんか見たことある。いました。ボスです。ごめんボス。その1、初代 R タイプの途中で出てくる回転放題。名前はわからない。ポリゴン化によって、こういった大胆な演出ができるのは、3D グラフィックの良いところですよね。手書きでこれをやるんは地獄が見える。さて、実際のボス戦ですが、初めはあの回転放題に入って、弾避けながらボス倒しちゃったんやけど、正攻法に思えます。中にフォース入れたら倒せるんちゃうん？倒せると思います。なんで初めからこの発想が出てこんかったんか？自分の頭の硬さに呆れるんだぜ。すごく安全に倒せています。眺めとるだけで、砲台が全滅した。あとは無害な弱点を叩くだけですね。これでよかったんや。このボスは最後まで安定しませんでした。フォース投げるんを思いつくまではな。撃破。懲らしめました。まだちっとだけ続くんじゃよ。ボス戦、お付き合いください。ごめんボス。その2、コマンダーとインする。ボスです。レーザーアイテムが3色。赤で。初代 R タイプ、2面のボスじゃな。地面から剥がれているのか、コマンダーはふわふわ動いています。コマンダー来た。ダメージ与えています。ほなけどまだその時ではない。蛇の体を打っておきましょう。ちょっとでも弾打たれんようにしたいしな。蛇がどこかに行きます。次は後ろから突っ込んでくるで。お尻にフォース装備。ボマンダーも来た。まずは蛇のインスルーから打っておいて。頃合い来たらボマンダーに切り替える。アンカーフォース。バッチリ食いつきました。優先制御の紐でインスルーにも攻撃じゃ。攻撃力は弱いですが破壊できています。弾を撃つもの防げるので防御面でも使えていますね。アンカーフォースでボリボリダメージ与えよるん。逃げとる間も攻撃できてよい。おっと、これは痛いね。懲らしめ。コマンダー撃破。バラバラに懲らしめました。何もそこまでやらなくても。怖がるふりはやめたまえ。なんか線が飛んできたけどレーザーのようですね。ボスです。ごめんボス。その3、巨大戦艦グリーンインフェルノ。初代の3面のボスじゃな。はじめにエンジンの噴射で攻撃してくるなど同じ演出ですね。お尻のフォースを縦に攻撃しまくる。フォースが心強すぎるのでかなり余裕を持って攻撃できますね。攻
わせるところはもうないのか。破壊の衝動が抑えられない。左に移動じゃな。壊した戦艦の一部がこちらに迫っています。ボスの弱点です。真っ二つになったので狙いやすいですね。初代の時とは違って弱点が丸見えだぜ。他にも弾を撃たれそうな箇所を壊して、あとは弱点に集中や。弱点が謎の青弾を吹いていますが、アンカーフォース。それらをまとめてアンカーフォースで魅力化。このまま食い込ませて倒したい。あらら、弱点が移動して外れちゃいました。フォース回収。波動砲発射。あとは赤レーザーで攻撃しましょう。3体目懲らしめました。グリーンインフェルノ撃破。5面のボス全て懲らしめました。初代の印象深いボスが見れてよかったです。バイドに精神を干渉されてパイロットが迷い込んだ世界やということやったけど、これで無事に精神世界から帰れるんじゃろうか。幻覚か現実か。精神に干渉してくるバイドは倒せたんか。ひとまずのおミスクリアおめでとうございます。この勢いでいくで。覚醒6面スタート。それは覚醒。通信が途絶えた R 戦闘機開発プロジェクトの中心基地。心の中に粛清しだしたバイドを振り払い、パイロットは自身を取り戻していく。人類の希望の跡がそこにある。光はまだ消えていない。R 戦闘機パイロットの誇りが今目覚め出す。バイドに干渉された精神世界から覚醒しました。よかった。ここももともとは人間が作った基地なんやね。バイドは何でも吸い込むので厄介極まりないですね。ちょっと固めの敵が出てきた。のんびり動いて地面でバウンドする敵。バイドの形はわけがわからんですな。後ろからも出てきました。待て待て、まだ慌てるような時間じゃない。なるほど、弾を撃つ敵ではないのでフォースを動かすことなく落ち着けば対処は可能だと。そういうこと。フォース切り替え作業が危険。天井から敵が来ます。波動砲を貯める。発射してアンカーフォース。さらに波動砲で追い打つ。中型の敵が結構出てくるんよ。後ろから来ました。お尻に装備して待っとった。アンカーフォースを食らわせる。あとは警戒しながら待機。周辺は安全です。倒した。アンカーフォースほんと強い。これはやめられませんな。しばらくは安全です。ちょっとだけ中継地点。中型のバイドが天井に。わちゃわちゃしとってちょっと大変やん。アンカーフォースで倒す。波動砲で追い打ちする。前に動いてくれて助かったわ。中型バイド撃破。お尻にフォースつけて。後ろに湧いたバイドを倒しましょう。よっしゃ、ありがとうございます。ここからしばらくは休憩地点ですかね。バイドからの攻撃が緩やかになる地点。中型バイドも単体なら余裕です。黄色のレーザーアイテムスルーさせていただきます。後ろから飛行機バイドが来たけんお尻に付け替え。手早くフォースを付け替えて対処や。飛行機バイドは自由にさせてはいけない。両桁も撃ってくるしな。ここも敵の攻撃は小休止。狭い通路やし前後を警戒や。何か後ろから迫ってくるような。フルチャージライトニング。まとめて砲台を撃破。飛行機型バイドを出鼻で倒す。砲台の弾危なかった。ギリギリセーフ。飛行機型バイドを倒すの重要。飛行機殲滅や。他の砲台系バイドを倒していく。ちょい先のことを考えてフォースはお尻のまま続行するで。とにかく砲台が弾を撃ってきて危険。飛行機バイド出てきた。絶対に撃ち漏らさないという強い意志。まだ出てくるで。ここを倒してから前に行きたい。倒した。フォースを前に装備。青インがちょびっと片当て厄介な。上からさらに飛行機バイド出てきます。青インもまた出てきた。ライトニングの追尾性能に勝てる。よし、ちゃんと追尾した偉い。前の天井に中型バイド。赤レーザーで倒れてくれんか。さらにちょっと硬いバイドも降ってくる。このまま赤レーザーで押し通る。姿勢を低くされて当たらない。まだ粘る。中型バイド倒しました。さっきから真ん中で動いとるバイドはノーザリーという。アンカーフォース。ようやくノーザリーの弱点に攻撃できる位置に到着しました。ずっと邪魔されとったし、ハヨを倒すやで。ノーザリー撃破。これでだいぶ楽になるわ。ノーザリーを早く倒せたので敵の数が少ないです。楽ちん楽ちん。めっちゃ弾撃ってくる白い機械バイド。後ろからもフォース切り離し。お尻につける機械を逸した。しまった。しかもフォースを見失う。フォースどこ行った。わピンチになると驚くほど視界が狭くなります。ここでゲームオーバー。コンティニューは残り9回。
この時点でまだ一度も6面はクリアしていませんが、コンティニューを選び続行。コンティニュー9回以内でクリアできるか？矢印の地点がさっきお釈迦になった場所やで。ちなみにコンティニュー回数は最終的には無限になるそうです。いいね。標準的にはコンティニュー無限になってからお釈迦を繰り返し覚えながら全クリを目指すようです。なるほど、完全に理解した。ちなみにうちは無限になる条件は知らんし、そんなに待てんが。これが脳筋我慢を知らないそういうであろうことは分かっていました。理解が愛する。ノーミス攻略は断たれましたが、コンティニュー無限解放前にクリアを目指しましょう。9回もあればなんとかなるやろ。楽観思考は好きです。大体褒めてくれて困る。後ろからの攻撃に備えてお尻フォース、前は波動砲で対処。この基地は R 戦闘機開発プロジェクトの中心だったことはお伝えした通りですが、初めに切ったな。この下に R 戦闘機の格納庫が見えてきました。こっちは飛行機バイドと交戦中じゃ。機体選択画面と同じ演出が下で起こっています。3機も飛び上がったで。紫のフォースもいます。動き出した。おそらくアイギスに打ち捨てられた R9 アローヘッド、すでにバイドによる侵食が始まっており、倒すしかありません。こちらに敵対行為を取るんじゃな。フルチャージの波動砲で随伴機を撃破。波動砲を波動砲で相殺してくる。ライトニング波動砲は追尾できるのでこちらが圧倒的有利。フォース倒した。残りは R9 アローヘッドのみです。波動砲で攻める。懲らしめました。すまぬ。ちょっとやりきれないですね。この雰囲気は。これは来たか。スピードを3速に。ボスです。見覚えのある方も多いと思いますが、6面ボスドクケラドクス R タイプ作品には必ず出ているのではないでしょうか。尻尾が巻きついてきた。尻尾で潰してこないのは優しさか。ダメージ入った。アンカーフォース。ボス戦はとにかくアンカーフォース。もちろん波動砲も撃っていくで。ドクケラドクスの武士を吐く。この気象院は壊せ。避けるの大変そう。また吐いた。逃げる。わあ。尻尾に当たってしまった。そこから何回かお釈迦を経てまたコンティニューしてしまった。コンティニューあと8回。アンカーフォース打ち込むところまで早送り。アンカーフォース。次こそ弾よけを完遂しましょう。吐いてくる虫は散らしておきたい。避ける隙間が欲しいですね。2回目来るで。虫に攻撃。隙間ありますよ。やばい。完全に当たっていたはず。なぜか生還。尻尾と虫の同時攻撃。見にくいけど避けやすかった。波動砲。懲らしね。バイドとケツ。やったか。でもまだ動いています。ドクケラドクスの腹を食い破って新たな顔出現。何それ怖い。あばら骨が出てきてる。怖い。尻尾が引いていくな。尻尾があるのでまだ動けない。頃合いか。行くで。アンカーフォース。波動砲も。なんかめっちゃ吐いてきた。とにかく波動砲は貯めておきましょう。弾が来たけどこれなら余裕で避けられますね。さらに波動砲。3ヒット。懲らしめました。真打ち登場かと思いましたがあんま必要なかったな。何か残った。ゆらゆらと植物のようにも見えますが、まあ次行こか。6面クリアです。次は最終面で完全初見やで。果たしてコンティニューが尽きる前に全クリアできるのか。うちの本気を見れるのか。交互期待。生命7面最終面スタート。それは生命。衛星軌道上に発生した時空の歪み、異相次元が突如現れる。異相次元、この波紋か。恐ろしいほどに飛び交う激しいエネルギー体をくぐり抜け、異相次元に今入る。最後の敵バイドコアに挑む。バイドコア。人類が流してきた膨大な血と涙が最後のフォースとなる。ラストダンス。時空が歪んで異相次元が出てきて、その異相次元をくぐり抜けて進んどるんが今最後の方まで行ったらバイドコアがおると。ラスボスはバイドコア。やったるぜ。当然ですが完全に初見です。コンティニュー回数も限られていますので警戒しつつ今までの経験を生かしてクリアしましょう。高度な柔軟性が試される。それは不吉なのでやめておきましょう。さっきっからクリスタルに囲われたバイドが赤ん坊みたいな外見しとって怖いんやけど。怖いですね。生命と関係がある気がします。
こちらは容赦なく波動砲で倒して進む。問題ないです。背景に宇宙飛行士やスペースシャトルが。敵の攻撃も驚くほど緩やかです。何か意味ありげな展開。背景の無害な光が動いているのも気になりますね。あんまり体験したことのないシューティングの最終面やわ。赤いでかそうなもの。バイドが出てきた。うねうねバイドにライトニング波動砲。赤い枠内にたくさんのバイドがいますね。赤いところはこちらの攻撃が通らんな。壁なのか、それともものすごく硬い敵なのか。わからんけど、とりあえず赤レーザー撃っちゅるん。手応えないですね。倒せる気がせんな。画面外に出て行ってくれそうです。ただの地形やったんか。それだといいんですが。背景に宇宙飛行士や吊り橋、旅客機がある。バイドが起こした時空の歪み、そこに展開させた異想次元になぜ人類の記憶があるのか。現場ではまたあのでかい赤いのが戻ってきた。すごく圧をかけてくる。ぶつかったらお釈迦。背景の壁ではないので、おそらくお釈迦でしょう。すごく近づいてきます。圧をかけてくる。下が開いた。左に脱出。コースを前に装備。どこかに行ってくれるようです。まだ戦う時ではない。そうして背景の壊れた吊り橋が気になる。イギリスの時計台も気になる。敵もいないですし、眺めていますか。謎の光が照らしに来た。次の展開か。二重らせんじゃな。 DNA のようなものがなぜか回転している。バイドの DNA。 壊していきましょう。背景には船がある。この DNA は厄介そうですが、それでも背景を見る余裕はありますね。最終面やのに不思議な作りじゃの。とんでもない難易度でお釈迦の連続かと思っていました。元素の配列的な何かも浮かんできた。あれ系の知識はないけん見てもさっぱりじゃわ。私はキャラクター的に知っていた方が良いのでしょうが。マーさんはさっぱり知らんのでな。ハーミリーちゃんはすまし顔でスルーしとって助かる。無限脇の DNA 厄介なんは確かやけど、まあでも5面とかに比べたら簡単やわ。ステージを眺める機会に感謝。バイドも二重らせんの DNA 的なものを持っとるという話よな。人類同様の二重らせん構造の塩基配列を持つという話です。バイドコアに向かう途中にあるこれはバイドの DNA 的な何かなんやろうか。そのあたりは想像の域を出ません。今の我々は進むのみか。気を引き締めて。せやな。わ真後ろからの体当たり。初見で知らないと当たってしまいます。そして次の残機もお釈迦。3機目スタート。行くで。装備がなくなると二重らせんが難しくなります。クリスタル赤ちゃんもな。コアアイテムゲット。ホースほんま助かる。二重らせんはコースを開けた方が簡単に進めそうですね。黄色アイテムゲット。黄色レーザーが意外な活躍を見せる。すごく壊してくれます。後ろからパワーアーマー。先ほど画面外から磁気のお尻にぶつけられてお釈迦になった原因のパワーアーマー。赤アイテム欲しいんじゃが二重らせんに巻き込まれた。これはもう取れない。諦めるしかない。進むだけであれば黄色レーザーを撃つだけで問題なさそうですね。めちゃ役に立ちました。鳴き声。怖い。5個も出てきた。数に押し切られる。意外と隙間あってセーフ。波動砲で倒していきましょう。合点承知。やはりライトニングは威力が少し足りない。追尾能力が高いけんな。威力は諦めたけど使いやすいのでよし。ひとまず超えたな。うねうねがこんにちは。うねうね型バイド。赤くて大きいのも来ました。よく来るな。赤いのがその辺りを動き回っているんですね。何体もおるわけではなさそう。ひとまず周りのうねうねを倒して落ち着きたい気分。赤くて大きいのは沈んでいきました。一安心やな。これで落ち着ける。何か来ていますよ。何々。信じられないと思いますが全く見えていませんでした。ゲームオーバー。コンティニューは残り6回です。戻ってきたぜ。コンティニューを使って何もないところから敵が出てくるんはずるいと思います。出てくる兆候は見えていましたよ。初見で集中した時の視野の狭さは異常。先ほどお釈迦になったクリスタルに包まれたバイド。うにょーんって生み出されとったんやそんな感じです。な。さっきのはほんまに突然現れてなんやそれっていう風に見えとったんよ。時期の四方2センチぐらいしか視野がない。もう覚えたけんいけるで。
また赤い大きいのが来ました。さっきからこいつは何なんやろな。はじめはただの背景かと思いましたが、レーザーアイテム3色全部大サービスやん。この赤いの何か重要な役割があるような気がしてきました。またどっか行ったで。しばらくは敵の攻撃も落ち着いていますね。最終面のはちょっと簡単なんで助かっとる。それが不思議なんですよね。左上から赤くてでかいの。 BGM が変わった。クリア条件を満たした。赤くてでかいのが画面を覆い尽くそうとしている。この出方でこの音楽、まさかこの赤いのが初めからおったんや。ずっと我々につきまとっていたのですね。でっかい玉やな。攻撃してきた。めっちゃ迫ってくる。ラスボスです。最終ボスバイドコア。全然手応えないんやけど。攻撃が当たっているのか全然わかりませんが、それでもレーサーは当て続けましょう。了解したのよ。弾の速度が遅くて助かりましたね。バイドコアの撃つ弾自体は簡単に避けれる。この長時間手応えのない標的にレーザーを当て続けるのがなかなかに辛いですね。やっとることに意味があるんかどうかわからんけんな。はぁ、赤く大きい外角が消えました。ボスのバリアーを壊したんかいん。おそらくそういったことではないでしょうか。これがバイドコアで、あれフォースがフォース。バイドコアにフォースが奪われてしまいました。この最終局面でフォースなしで戦えと。フォースはそもそもがバイドの根本であるバイドコアには使えないのも仕方のないことかもしれません。噂によると今までの R 戦闘機の最終局面ではフォースは使えないことが多いと聞くね。バイドコアに取り込まれました。デルタでトーネージも奪われていきます。なんか希少なっていく。触手が大きく出てきました。うねうねやん。うねうねしていますね。ラスボスバイドコア最終形態。フォースは奪われましたがゲージが増えています。7わ何に当たったのかわかりませんでした。ここからはしばらくお釈迦が続きます。コンティニュー残り5回。コンティニュー残り4回。追い詰められていきますが帰ってきた。わかったで。完全に理解した。そのセリフは不吉。ラスボスバイドコア最終形態。大事なので2度言います。先ほども言及しましたがデルタでトーネージが増えています。そうやな。理由はわかりませんがフォースも頑張ってくれているのかも。ほなけん 100% 溜まったらデルタでポンを打つ。現在 30%。 このうねうねバイド R13 ノール1に向かって生成されとる。なもんで同じ場所に長くとどまったら追い詰められて避けれへん。少しずつ動いて避けるんもおすすめはできん。現在 50%。 一旦標的にされてバイドが寄ってきたら大きく動いて別の場所に逃げるのが良い。理想は画面端を左右に往復や。ほんで理想通りにいかんパターンとしてバイドコアが邪魔をする。大きく逃げたい先にバイドコアがある場合アドリブ避けをするしかないかな。現在 80%。 R13 の場合はライトニング波動砲でめっちゃ助かるで。 90%。 追い詰めたで。平常心。今から貯め始めたと思って空の心で難しいことを言う。 100% となりました。石川先生。デルタレポン。デルタレポン久しぶりに使うけん一瞬どのボタンかわからんかった。ちゃんと伝えたのでよし。懲らしめました。バイドコア撃破。フォースどないなっとるん。前にもお尻にも装備できないですね。すごい光ってる。フォース砕け散った。どうなってしまうん。ひとまずこの位相次元から脱出でしょうか。 BGM が変わった。不穏そうな BGM。 こうか。ここはバイドコアが作り出した位相次元。早う脱出して元の次元に帰らんと。砕け散ったフォースが追いかけてくる。どういう状態なん。わかりません。砕けたフォースも消滅しとる。
早く脱出した方が良さそうです。いけるんか？何か手段はあるのか。弾を撃ってみたり。波動砲を試しましょう。次元に穴を開けて脱出か。波動砲をフルチャージ。地球が見えとる。しかし、波動エネルギーを電気エネルギーへの変換という性質がだとなり、波動砲で次元の壁を突き破るはずが、位相次元から脱出することは叶いませんでした。これで終わってしもうたん。今回は終わりです。コロネよ、今回のゲームはどうだった？まさかのバッドエンド。脱出してスカッと終わりたかったけど、こういうこともあるわな。ゲーム自体はかなり面白い。初めは難しいってなかなか進めんのやけど、練習モードとかでピンポイントでも繰り返し遊んだら、ほんまに敵の行動がだんだん分かってきて、自分の思った通りにクリアできるようになるで。ランダムな弾よけを練習するタイプとはまた違うんですね。弾は基本フォースで受けるけん、避けずに前か後ろか、その判断の連続を楽しむんや。 R13 はこの後どうなってしまうのでしょうか？それを知るにはプレステ2の R タイプファイナル、これを遊んでみることやな。残念ながらこの状況やとバイド化は免れんとは思うけど、その後のお話もゲームで語られとるで。ちなみにマーさんはファイナルを所持していますが、クリアするまで R13 のことを気づいていませんでした。そうか、あれがこの R13 だったんやな。さて、ここでちょっと話を横道に。今回の R タイプデルタはいつもののんびり投票で投票されたゲームではありませんが、企業さんからご依頼をいただき、ゲームをクリアし動画を作りました。内容はいつも通り我々が実況し、クリアまでの紹介をさせていただきました。概要欄にソフトの簡単な紹介とリンクがあります。もし我々の紹介で R タイプデルタが気に入りましたら、リンクから先の Steam のページにてウィッシュリストに登録していただけるとマーさんが助かります。無理にはせんでええけんな。本当に気に入ったらで良いですので、よろしくお願いします。今回はこの辺で。ご視聴ありがとうございました。のんびり実況では団員募集中。チャンネル登録や拡散、ほんまありがとう。コメントに拡散、本当に嬉しいです。ええ感じやったら他の動画も見てほしいで。言ってほしい、のんびり団員1億人。はよ絶好調で調子に乗りたい。このままだと団の面目丸つぶれ。次ののんびり実況の時間に、レトロゲーのんびり実況チャンネルで。